今からだけじゃん。今日はやべかおり。じゃあ行こう。じゃあ行こう。じゃあ行こで、やべかおりどっう。来たよ。こっち？そうだよ。やべかおり。すごいね。すごいね。ねえ。怖いわ。じゃあゆった履いて。順番だよ、ゆった順番。じゃあ履いて。いいよ。なんだ、どうして？早く。じゃあ。
다리 내려. 내 다리. 엄마가 다시. 귀여워. 나니? 김밥이 뭔데? 사람이 서운어. 갔어. 내가 그거 뭐지? 이거 귀여워. 귀여워. 나 진짜 귀여워. Hai. Cho đi thực tế. Hai. Cha mắt ta rồi.